じゃあ皆さんこんにちは。こんにちは。今年も敬老会おめでとうございます。皆さん本当にお元気で去年に引き続き今年も呼んでいただいてありがとうございます。ミルカと言います。南アメリカの方の民族音楽をやるグループでですね。で結構南米の民族音楽っていうと皆さん馴染みがないように聞こえるかもしれませんけど、聞いてみるとなんか聞いたことあるななんていう曲も多いと思うんで、知ってる曲はぜひ手拍子お願いします。知らない曲も手拍子大丈夫ですよ。ではまず1曲目盛り上げですね。これは結構1曲目からちょっと聞いたことある方多いんじゃないかななんて思います。まずはちょっと聞いてみてください。はい。モリエンドカフェ、または別名コーヒールンバっていうんですね。多分ザ・ピーナッツとか加藤登紀子さんだっけ、西田明子さんですね。西田幸子さんで、ごめんなさい、よく知らないちょっとリアルタイムで聞いてないもんで、で日本でも結構有名な曲ですね。はい、ありがとうございます。では次はフェスタアイマラってアイマラのお祭りっていう曲なんですけど、これチャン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 、こんな感じでこんな感じでいきますので、ぜひ一緒にお願いします。じゃあフェスタアイマラ。
当にねこうリズムがねすごくリズム感が良くていいなと思います。皆さんに応援してもらって僕らも演奏しますんで、次3曲目いきます。3曲目なんですけど今のフェスタアイマラっていうアイマラ族のお祭りっていう向こうの南米の方の民族のお祭りの歌なんですね。で次はエルコンドルパサコンドルを飛んでいくって言って1970年代80年代70年代ですかね、アメリカの方のポップスとしてサイモンとガーファンクルっていう人が歌ったんで、曲は聴いたことあるんじゃないかなって思います。きっとこのフォルクローレっていう南米の民族音楽で一番有名な曲じゃないかと思います。そうですね、コンドルは飛んでいくですね。じゃあぜひ聴いてみてください。はい、コンドルは飛んでいくいきましょう。
こうリズム感もいいしノリもいいんでね、すごく助かります。特にね真ん中のお兄さんとか助かります。明るくていいですね。ありがとうございます。はい、なんか今まで3曲やったんですけど、なんとなくちょっと聞いたことあるなーなんていう方、聞いたことある曲あったよなんていう方ってどれぐらいいます？あ、やっぱ結構皆さん多いですね。なんとなくこう聞いたことあるなっていう曲は時々あるんですね。はい、でも聞いたことなくてもなんかこう同じ実は血のつながった民族なのでなんとなくこう心に響くところあるんじゃないかなと思います。はい、今日はあんまり時間がないんで割と演奏中心でいくんですけど、あと2曲ですね。最後から2曲目ははい、マリポーサっていう曲なんですけど、途中でコンラスマ手拍子と足拍子が入るんですね。コンラスマのタンタンタンコンロスタートトントントンってありますので、ぜひ一緒にやってみてください。途中で声かけますんで。じゃあマリポーサですね。じゃあっていうちょっとフェイントが入りますので、今度本番いきますね。
ねっていう意味です。結構フォルクローレってこういう陽気なリズム感のいい曲があるんですけど、多いんですけど、実は結構悲しい曲もあって、今日は比較的明るい曲ばかり選んでますけど、結構奴隷文化の中に根ざした音楽なので、実は歴史としてはものすごい悲しい歴史を引きずってるんですね。過去にもやっぱ何百万人もやっぱ何百万人何千万人かな亡くなってたりとかしてたりするそうです。すごく昔の話ですけどね、そういう中で根ざした文化だと文化に根ざした音楽だというふうに聞いてます。はい、縁があって今日呼んでいただいてありがとうございました。今日私たちとしては最後の演奏になりますけれども、ぜひ皆さん本当にお元気でこれからも元気でいていただけてまた来年もぜひ呼んでいただけたらなと思ってます。では最後の曲をぜひ聴いてください。最後の曲なんだっけ花祭りですね。はい、これはファルクローレの中で2番目に多分有名じゃないかなっていう曲です。花祭りです。ぜひ聴いてください。ございました。もう一回大きい拍手を皆さんお願いします。すごいね。すごいわ。